たんですけど、はい、もう本当にたくさんの今撮っていただいているものは全ていただき物です。へえ、なんかありがたいですね。なんかそんななんかありがたいです。本当に。じゃあ特注で焼き芋はそうですね、特注で北海道の業者さんたまたまネットで見つけて、はい、そこにお願いしました。可愛いですね。すごい、このなんていうんだろう、こんなに忠実にね、はい、すごいですよね。ちゃんとこうほっぺたの周りの歪みとか指先の感じとか、はい、本当に綺麗に再現して、見事に再現してくれて、安心しました。はい、男性の方もつけられるようにと思って、なるべくシンプルに白い色にしてみました。これ手書きですか？これは消しゴムはんこなんです。だからすごい凝ってて一個一個違うんですよ。そうですね。で浮世絵方式みたいにしてるから、枠は枠で、この緑のところは緑のところでみたいな感じで、星は星っていう